香るスパイス、広がる旨味、こちらをこれ作っていきたいと思います。この前のインドカレーね、なんかちょっと低評価が多かったですね。スパイスが織りなす絶妙な香りと旨味、これね、何気に初めて食べますね。このクロスブランドカレー、どこが出してんだろうね。ちょっとその前に米をね、米を炊かないと。昨日なんか野菜をね、直売してるお店がちょっとたまに寄るんだけど、ほら、株です。株だっけ、これ株だよね。この野菜は普段買わないから、ものすごい絵面ですね、これね。ね、肉、玉ねぎ、じゃがいも、人参って書いてるんですけど、今日はもう株とね、鶏むね肉を入れようと思います。すげえな、これな。どうやって切ったらいいんだ、これ。昨日ね、まあ、この動画上がってる時期がまたかなり遅れてはいるんですけど、昨日サッカー見ましてね、なんか久しぶりにサッカー見たわ。何年ぶりだろう。まあ、そのぐらいね、僕普段スポーツあんま見ないんですよね。なんかそんなにスポーツ興味がないくて、あんま普段見ないんですけど、久しぶりに見ましたね。エースが抜けたじゃないですか。ちょっといろいろトラブルがあってね。なんか女性問題でトラブルがあって、なんかチーズみたいな、これよいしょ。なんかそれでエースがちょっと離脱したみたいな、ありましたね。この YouTube 界のね、あのヒカキンいるじゃないですか。あのヒカキン様ですよね。ちびっこに夢を与え続けてるあのヒカキンも、なんかね、まあちょっとあのサッカーのあの選手とはちょっと状況が違うんですけど、まあなんか謝罪してましたね。謝罪動画ね、スーツ着てて謝ってましたね。サッカーのやつはかなり影響がでかい気がする。なんかヒカキンより影響でかいでしょ、あれ。なんか最近そういうの流行ってますね。流行ってるというか、なんか時代の流れがなんか今そういう流れが来てますね。ちなみに皮はね、皮ごと食べます。もったいないんでね、皮ごと食べちゃいますね。女性と男性との、まあ、戦いじゃないけど、なんかそういう流れが来てますよね。いろいろ社会問題も大事なんですけど、ちょっと僕にとっては今株も大事なんでね。あの株っつってもあれですよ、あのトレーダーとかの株じゃないですからね。この野菜の株ですよ。株で合ってるよね。まあ普通の男女はね、多分争わないんですけど、なんかそういうのが最近多いよね。時代の流れでね、多分それもすぐ消え去って、流れは変わっていくと思うけどね。なんかね、男女間のこういう争いとかさ、本当見て思うんだけど、なんか日本人が幸福度低いって言われてますけどね、なんかちょっとなんとなくわかりますよね、ああいうのを見てると。自分でこう不幸になる選択をしてるような気がしますね、僕は。国同士で争って、会社同士で争って、で男女で争うと。なんか日本人の幸福度の低さというか、自己肯定感の低さがなんかなんとなく分かりますよね。常にこう何かの責任にしてるみたいな、そんな感じがしますね。そんな気しませんか。自分で自分の首を絞めてるような気がするんですけどね、僕は。なんかああいう男女の報道を見るたびに、なお互い傷つけて許し合ってみたいなところが、まあきっとあると思うんですけど、今日なんか幸せになれないのはもうあいつのせいだみたいな、 100% 何かが悪いって決めつけちゃうと、ちょっとね、あんまろくな方向に行かない気がするんですけどね。傷つけて、傷つけられて、まあなんだかんだ人は生きてるみたいなところがあるとは思うんですけど、胸肉ってね、低カロリー高タンパク質なんですよね。一番ささみがいいんだけど、胸肉も全然いいよね。実際に被害に遭った人は多分別ですけどね、そういうことではないです、僕が言いたいのは。それはそこは分かってくださいね。ただそのね、取り巻く人たち、その周りの人たちというか、
まあ、なんか実際どこまで本当か嘘かは僕は分からないですけど、沸騰して15分待ちます。んで、こっちのね、このネギちゃんたちをね、ちょっと水にさらして、辛みがね、ネギってね、むちゃくちゃ辛いんですよね、そのまま食べるとね。みんなね、ちょっと戦いすぎです、うん、何かとね、もう戦うのはもう自分だけでいいじゃないですか。ちょっと何のことかよくわからんけど、まあ、世の中ね、みんなね、ちょっと今の時代、男と女がね、すげえ戦ってるよっていう、そういう話でしたね。僕は株と戦ってました。そして今ネギと戦ってます。このネギね、これ侮ったらね、どうなると思いますか。辛いんですよ、ネギはね。最近あったことね、他に何かあったかな、まあ、男と女の争いを楽しんでる、まあ、に幸せな日本人が低いのもそこになんか垣間見えるよねっていう話と、カレーに豆腐って合うんですかね。ちょっと半分入れてみようかな。何の話してたっけな。ああ、そうそうそう、最近あった話だね。最近あった話で、あの賞を取りました。俺絵描いてるじゃないですか。俺追いかけマンなんですよ。ちょっとね、このチャンネル最近見始めた人にちょっとお話ししておくと、僕はですね、まあ追いかけマンなんです。芸術の公募展ね、ちょっと絵を出してたんですよ。まあ、この話はまたメインというか、もう一個のね ASMR のチャンネルでちょっとネタにしようと思うんですけど、特にね話したいこともないので、自分のこういう日常のことをネタにして話そうと思うんですけど、賞を取るっていう目標があったんですよ。まあそれ取ったところでね、ちょっと一体何がどう変わるのか俺はよくわかんないですけど、まあ、賞金は、あ、結論から言うと最優秀賞ではなかったですね。優秀賞はね、やっぱね取れなかったですね。よくわからんけどね、何が最優秀賞に選ばれるのか、あの世界は。一応僕独学で画流でね絵を描き続けてて、今回出した絵がね、しかも素描なんですよね。ただの鉛筆のもうほんとシンプルなね絵をね、まあ、そこであえて勝負してみようと思って、シンプルな素描の絵を出してみたんですけど、しかも俺師匠がいないんでね、まあ、それでもあの佳作取っちゃいましたからね。これ結構嬉しいことですよ。まあ、結構というかめちゃくちゃ嬉しかったですね。独学でもやっぱね、画流でもさ通じる、しかも素描が通じるっていうのは結構僕の中ではでかいですね。あ、カレー固まってるわ。肩書きとかね、そういうのどうでもいいんですよね、僕はね。とりあえず賞金もらえるなら賞金欲しいですよね。まあ、とか言ってめちゃくちゃ嬉しいけどね、佳作でもむちゃくちゃ嬉しいです。でも賞金かもらったらさ、やっぱ支払いいろいろね回せるじゃないですか。別にお金持ちになりたいとは思わんけどね、絵で食っていきたいっていうのは俺はどっちかっていうとあんまないんだけど、どちらかというとね、まあ家賃の支払いとかにただ回したいっていうね、そういうね、もう全然身も蓋もない、ただただ支払いに回してっていうね。俺の今月の手取りね、ひどかったですからね、今月も。で、そこに税金加わってくるとね、もう最悪ですね。よし、こんなもんか。ここから、あの、カレー作っておいてなんですけど、オムライスを別で作ります。ちょっとカレーはね、煮込ませた方が美味しいんでね、日が経てば経つほどね、やっぱ、1日2日目とか、カレーって美味しいですよね。なのでお昼はとりあえずオムライスを作ります。いやー、賞をね取っちゃったわけですから、これで僕もですねドヤ顔できるわけですよ。賞を僕は取りました。はい、取りました。話急に変わりますけど、やっぱそのね、賞を取ったのは嬉しいけど、賞金とかもさ出たらすごい嬉しいですよ。僕が書きたいなと思うものは、やっぱその万人受けしないが結構多い気がする。まあ男性書きたいですね。
こう特にね、俺がむちゃくちゃ今書きたいものは、働いてる人、一生懸命働いてるさ、男の人書きたいっすよね。そうなんだよね、男の人書きたいんだよな俺。トラックの荷台から荷物を下ろしてるああいうトラックドライバーとか、あとなんかあの土木系のさ仕事してる人、なんかああいう姿をちょっと描きたいっすね。なんかめっちゃ一生懸命働いてるあの姿をちょっと後世にね、ちょっと僕は残してみたいですね。女性と男性の絵だとやっぱ女性の方がやっぱ描きやすいですよね。石膏像とかよくよく見てみてください。あのやっぱさツルツルしてんだよね。だいたい男も女も石膏像って基本的にみんなツルツルしてるんですよ。スキンケアとかね、やっぱ女性って身だしなみをね、やっぱ男の人よりも綺麗にしてるじゃないですか。だから石膏像の次にやっぱ女性の方が描きやすい気がしますね。女の人の方が受けが良さそうですけどね。女の絵の方が受けが良さそうな気がします。あ、そうそう、てかもう前回の動画もね見ましたか。なんかあのむちゃくちゃ最近上げた動画の中ではね2000再生ぐらいいってたよな。最近上げた動画にしては伸びてるんですけど、アナリティクス見たらね、やっぱ案の定男ばっかでしたね見てるの。まあやっぱね絵にしてもね、なんかこう男って少ない気がするな。男の絵っていうのは見たことありますか。こう男がさ、なんか一生懸命働いてるそういう絵ってあんま見なくないですか。俺はちょっとね今後それをテーマに描いていこうかなっていうチャレンジはしたいんですけど、あんまないよね。ひとまず完成しました。ひとまずというか、まあ完成しました。はい、じゃあね、すごいちょっとね、じゃあこのふわふわ料理研究家のこの僕のこの素晴らしいふわふわオムライスです。じゃあこれをちょっと後でゆっくり食べていきたいと思います。もう味はね、もう食べるまでもなくうまいです。今日はですね、スペシャルカレー、スペシャルセットメニュー、スペシャルカレーとオムライスの動画でございました。こうしたらなんかいけないっていうな、こうしときますね。